ザ・テレビジョン YouTube をご覧の皆さん、こんにちは、矢吹奈子です。印象的だったことは本当にたくさんあるんですけど、やっぱりずっと目標でもあった最後に開催された総選挙で選抜の9位に入ることができたことは本当に印象的です。おー、一番最初かな、小学6年生でデビューした時にすぐに参加したウィンクは3回という楽曲です。はい、今回の楽曲はタイトルは君はもっとできるなんですけど、ちょっと切ないながらも明るい、本当に勇気がもらえる楽曲になっています。私自身参加するのがラストのシングルなので、ぜひたくさんの方に聴いていただけたら嬉しいです。伸びそう、慎重です。はい、21歳なんですけど、まだ伸びると信じております。伸びます。155ぐらいまでは、あと5センチ頑張りたいと思います。笑ってる。